どうも皆さんこんにちは。簡単ウクレレ教室ガズレレのガズでございます。本日もこのちっちゃくて薄い G ラボの薄レレウクレレガズモデルを使いましていろいろな曲に挑戦していきましょう。さあ、今回の曲はこの秋にですね、もうゆったりと奏でたい曲、こちらです。ドン、大きな古時計。こちらの曲はまあ童謡っていうかね、そういう曲としても有名ですけど、もともと外国の曲でございましてですね、平井堅さんがカバーされて、このねちょっとソウルフルな感じになったバージョンもすごく素敵なんですよね。でということで、今回いつものように2バージョンやるんですけど、最初は初心者簡単バージョン、後半かっこいいバージョンで、最初の簡単バージョンはなんと入門コード4つで、もうウクレレ始めたばっかりの人でもすぐにできる超絶簡単バージョンでやります。後半は平井堅さんっぽい感じの、ちょっとおしゃれなコードも出てくる、ちょっとソウルフルな感じのアレンジでかっこいいバージョンやってみようと思います。2バージョン最後までぜひともご覧になってください。さあ皆さん、音楽始めましょう。音楽って聞くのもいいけど、やる方がもっと最高。今ご覧くださってるガズレレ YouTube チャンネルではですね、今まで音楽やってみたいなと思ってたんですけど、チャンスがなくてという方とか、楽器に挑戦したことあるんだけど難しくてもう挫折しましたみたいな方が、あっという間にこのちっちゃいウクレレを弾いて歌える、もう超簡単なプログラムがあるんですよ。弾き語り、ウクレレ弾き語りの。このガズレレプログラムを見て、今もう全世界中の方がもう何十万人も音楽デビューしてます。なんつったって簡単でめちゃ楽しいんです。すぐできますからね。もうちょっとしたらこのプログラムのリンクをここに貼り付けます。このリンク先にジャンプしてもらって、上から順番に動画を見てもらって、もうすぐに弾けるようになりますからね。これ YouTube 動画なんで完全無料。今すぐ音楽始めましょう。さあ皆さん、このプログラムのリンクここに貼りますよ。いってらっしゃい。ここですよ。クリック。いってらっしゃい。そこには今まで数が取りためてきたこの世の中にあるありとあらゆる音楽ジャンルの曲が、このちっちゃいウクレレ一本でめちゃ簡単に弾いて歌えるようにしているレッスン動画と課題曲、すでに1700曲以上もアップロードされております。これから皆さん音楽を聴くからやるにどんどん変えていきましょう。それでは早速やっていきましょう。大きな古時計。まず初心者簡単版は入門コード4つでできるようにした、もう超童謡版の簡単バージョン、ゆっくりやってみます。大きな元の古時計、おじいさんの時計、100年いつも動いていたおじさんの時計さ、100年休まずに行きたく
な古時計ガズレレ流超シンプル簡単バージョン入門コードなんと4つでやってみました。嬉しいですね。この入門コード4つっていうのはもうね、嬉しいやつなんですよ。ウクレレ初心者さん。もうどんどんこのね、簡単コードでこの大きな古時計弾いてください。とはいえこの曲のね、もう歌詞のストーリーとかこの情景ね、今のはね、あ、そうだ、聞いていただいて分かったと思うんですけど、ガズレレオリジナルショートカットアレンジバージョンです。本来はね、3番まであるんですけど、ガズレレでは2番までやりました。で、私フルコーラスやってみたいなという方いらっしゃったら、コード進行全く一緒ですので、3番の歌詞をこう書き足して、オリジナル あのフルバージョンの楽譜を書き出すのもいいと思います。3番ちょっと切ないんですけどね、まあ2番まででこう楽しくこう気持ちを込めて歌うっていうのもすごい十分だと思います。まずやってみてください。ひとまずは今やったガズレレのシンプル簡単バージョンの動画に合わせて歌詞とコード出てますから練習を始めてください。1個目のゴール設定としては、今のシンプル簡単バージョンのガズレレさんと一緒にできるようになったらもうすごいと思いますよ。まあ初心者の方はこれだけでも大変だと思いますけどね。そこまでちょっとやってみてください。もし一緒にできるようになった方おめでとうございます。どんどん次のステップに行きましょう。次のステップは何かというと、今度はガズレレ YouTube は一切見ずに、皆さんお一人だけで歌って、リズムを生み出して音楽を生み出す。これをやっていただきたいなと思うんですけど、いきなりね、歌詞とコード全部丸暗記するっていうのはなかなか難しいでしょうから、楽譜的なものを見て、それをこう対話しながら練習しながら、いずれは自分のものにしていって覚えちゃって、大空の下で歌うとかやってほしいなと思うんですけど、まずは楽譜練習がいいと思いますね。でも楽譜ってどこにあるんでしょうってことなんですけど、安心してください。ですね、今、演奏した大きな古時計なんですけど、はい。こんな感じでガズが手書きで今書いてですね、これを見ながら今ですね、ガズを演奏していきました。はい。もうちょっとしたらこんな感じでみんなにもこういう風に書いたらいいじゃんってシェアしようと思うんですけど、今めっちゃ便利なサービスが始まってます。これ、ガズクラブです。このガズクラブっていうのは一体何かというと、毎月660円のクラブ活動費を頂戴しまして、今日の大きな古時計を含む、ガズが今まで書きまくってきたもう手書きのノート楽譜のもう山のようなストックの中から、皆さんがこの曲面白そうやってみたいなという曲を、毎月5曲お選びいただいて、もうダウンロードしてですね、即座に家で練習を始められるよという、その画期的なサービスなんです。そしてこのガズクラブはですね、楽譜のダウンロード以外にも、毎月2回、全世界中の方が参加してくださってくれる、ものすごい盛り上がるオンライン大セッションイベント、毎月2回ですよ、オンラインクラブメンバー限定で開催していたりですね、皆さんの演奏動画アップロードできる場所があったりとか、なんかそのガズクラブだけのいろいろイベントが、限定イベントがあったりとか、とにかくここは1個の村みたいな感じで、音楽をいろんな形で楽しむの、いろんな老若男女集まって音楽をガズレレで楽しもうみたいな、そういうことになってます。これ楽譜のダウンロード以外にも1個のね、村作りとして動いてますね。はい、これ概要欄にね詳細貼っておくんでチェックしてください。それとはちょっと別なんですけど、このガズレレ大学っていうのもやってます。このガズレレ大学はもう読んで字のごとく大学ですので、ちょっと難しいリズムのお勉強とか、このフレーズここがちょっと難しいとか、8ビートのこの16ビートのこの指使いだとか、ここのフレーズのこの指とかコードとか、そういうことをね、毎週2回のライブ配信でチャットでやり取りしながらリアルタイムで、講義を行っていくという YouTube メンバーシッププログラムという、YouTube のサービスを使っているコミュニティがあります。これもね、なかなかこれはね、面白いですよ。こっちの方もね、概要欄に入って、貼っておきます。あとはね、他にもいろいろやってるんですけど、毎朝7時半からラジオ放送をやってます。スタンド FM というねアプリの中でガズラジというラジオ放送をやってます。これめちゃくちゃいい話してますから、ぜひ皆さんこれ無料でね、いつでもどこでも聞けて、アーカイブも残ってますんで、ぜひガズラジもですねチェックお願いします。こっちも概要欄に貼っておきます。それでは楽譜を見ていきましょう。大きな古時計です。これ平井堅さんって書いてありますけど、これかっこいいバージョンでは平井堅さん、今やったのは本当にシンプルな童謡のバージョンということなんで、キッズからお年寄りまでできるバージョンになっております。かっこいいバージョンでは平井堅さんをちょっと意識させていただいているということになっております。はい、こんな感じで曲が進んでいくんですけど、ちょっとここ注目してもらいたいのは、ここ下にくるっと書いてあって、ここもね、これは下にくるっと書いてあるのは、後半やるかっこいいバージョンでちょっとコードが変わるんですよ。ここがキーポイントですね。この辺もここに書いてあります。はい、これちょっと参考にしてみてください。じゃあ移していきます。はい、これね、一時停止してメモって書き出しちゃってくださいね。で、あとね、先ほど紹介させてもらったガズクラブで、このノート楽譜そのもののデータをお手元にダウンロードしていただくのもすごくいいと思います。ガズのノートの特徴は、この点でリズムが分かるようになって、大きなのっぽの古時計、おじ、E さんの、これね、点でね、リズム。はい。これが分かると結構面白いです。ここ一応サビということをさせてもらいました。はい。100年休まずにチクタクチクタク。はい。で、これ2番の、ちょっと待って、じゃあこれ一時停止ね、サビのところ。はい、でここ2番です。コード進行1番と全く同じで歌詞が変わります。そしてここまでやったら、
ここに書いてあるサビをやって、ラスト2回繰り返しなんで、サビやって、ここ2回繰り返したんですけど、この繰り返したところは、聞いていただいて分かったように、すごくこう伸ばしながら溜めたりとかして、それはアドリブ要素満載でやってみましたという感じになってますね。はい。これが全貌でございました。そしたらね、出てくるコードをご紹介しましょう。ちょっとこの赤く囲ってるやつが後半出てくるかっこいいバージョンで出てくるコードなので、これを隠しといて。見て C と A マイナーだった F と G7。やったー、これガズレレではもう超典型的な入門コード C と A マイナーだった F と G7。これはですね、ウクレレ習った人がもうその当日に覚えようぜっていう、そういう入門コード4つなんでね、これはもう前、すぐマスターできると思います。で、今日かっこいいバージョンではまたさらにコード追加されるんですけど、ちょっと見てもらいたいのが、このコードはちょっと隠しておきます。今ここ見て、D マイナーと C7 と D7 って書いてありますよね。これもね、もう言うたらば入門コードのグループなんですよ。なので、ちょっとこれ合わせてご紹介。今やったシンプル簡単バージョンはこの4つだったんですけど、後半出てくるかっこいいバージョンではこのコードが追加されるんですけど、これも入門コードだろうと。じゃあ今映ってるこの7つのコード、これはですね、これです。ガズレレ必須コードという入門コード10個の、ガズレレではもう絶対覚えてもらいたいという10個のコードなんですよ。ガズレレ必須コードという10個の入門コードがどんどん簡単に頭にスイスイ覚えられちゃう、ものすごくいい動画撮ってます。ここにそのリンク貼っときますんで、ここ見てね、覚えちゃってください。10個あるうちの今日7個がもう出てくるわけですからね。はい。遅かれ早かれ覚えた方がいいコードです。はい。じゃあ、こっからかっこいいバージョンの解説に入っていきましょう。かっこいいバージョンの前に、まあ、一応歌の確認ということで、この曲は歌は皆さんご存知でしょうからね、気持ちよく歌ってくださいね。息をたっぷり吸って腹式呼吸でちょっとずつこう出していくっていう、これがねすごくこう伸ばすところが多いんで、息継ぎがゆっくりやると足りなくなる可能性があります。ブレスです。息継ぎをすごい意識して、で吸い込んでゆっくりです。これをねキーポイントするといいと思います。はい。じゃあかっこいいバージョンの解説ここから入っていきます。かっこいいバージョンではさらに1個コード追加、これ C サス4です。ちょっとの響きなんですけど、ちょっと心地がいいんでね、C を押さえておいて、ここです。2弦の1フレット、これ足したら C サス4、サス4から C に行く、こんな感じで、曲の中で入ってきますんで、これは簡単なんでね、ぜひ取り入れていってください。で、今日出てくるリズムなんですけど、はい、これです。ドン、アルペジオだけ、今日はもうこの一本勝負でいきます。アルペジオっていうのはこういうやつよ。まさにこのつまびくという表現がぴったりな、こうこの曲はもうアルペジオでしょう。はい。分散和音というふうにも言われますけどね。このアルペジオの弾き方、ここでリンク貼ってみましょう。このリンク先はウクレレでできるリズムのいろいろというガズレレホームページの一枚で、その中から、アルペジオの濃厚解説レッスン動画ももうすでにアップロードされていますから、もう穴が開くほど、擦り切れるほどその動画を見てもらって、まあ、弾いていただきたいんですけど、弾くの自体は結構簡単なんですよ、これ。プレイ自体は簡単。なんだけれども、リズムを安定させて、こうちょっとこの強弱も、このアルペジオの中でこう取り入れたりして、リズムをこの歌いながらリズムキープしてゆったり歌っていくっていうのは、なかなかやっぱりこう経験値が必要だと思いますんで、もう時間かけてゆっくりものにしていってください。で、この曲はですね、この伸ばすというところに結構キーポイントがあって、さっきのシンプル簡単バージョンも伸ばすっていうところあったんですけど、もうちょっとね、深いレベルのというか、ちょっとキメっぽいやつをやってみようと思います。今はもう動かないからちょっとやってみますね。このパターンとこかな、結構いろいろ出てきますね。やってみます。せーの、3、はい。今はもう動かない。今みたいな、最初 C のところで、ダーダッつってから止める。で、G7 で伸ばして、もう次からアルペジオです。このパターンをちょっとこの今回、ちょっとだけですけど取り入れてみようかな。この、さっきは今はもうだったんですけど、今回のかっこいいバージョンは今はって止めて G7 で伸ばす。はい。ダーダッ伸ばすドーン。はい。こんな感じでやってみようと思います。で、最後の伸ばす繰り返しのところの今のところは、もうほんと雄大にこう伸ばした感じで、アドリブを聞かせてやろうというふうに思っております。で、さっき出てこなかった D7 のコードとか Dm とか出てきて、コードの響きもやっぱすごくね、とろけるような雰囲気になってるんですよ。なんで、このかっこいいバージョンは、平井堅さんをすごい意識して、この歌もソウルフルに、R&B 的にこうなんか気持ちよく歌えるとさらに気持ちがいいんじゃないかなというふうに思うんですけど、まあまあ、歌い方それぞれの方のね、この雰囲気っていうのを大事にしていただいて、このアルペジオでこのつまびくこの響きのなんていうのかな、この曲にぴったりなムードをもう味わいながら、でこの時が進むね、このおじいさんが生まれた時に100年こう動いていた時計がこうなんか今も進んでるけど止まってしまう、なんかその切なさ、そういうなんか時の流れとこう年齢を重ねるみたいな、そういう重みもね、こうひしひしと体とこう感じながらね、歌うのがやっぱいいんじゃないかなというふうに思います。感情表現たっぷりでいきましょう。はい、それでは行ってみましょう。大きな古時計ガズレレ流かっこいいバージョンやってみる。
平井堅さんっぽいかっこいいバージョンのアレンジでアルペジオでこう淡々とやってみました。いやいいですね、こういう曲をこうゆったりこう秋にねこうつまびくこの豊かな時間、皆さんゆっくりとこう味わっていただければというふうに思います。そしてお知らせです。皆さん、スマホとかタブレット持ってる方、これ入ってますか？ガズレレでリリースしているアプリがあるんです。ガズレシピというアプリ、これがめちゃくちゃ便利な、楽譜が見られるサイトなんですけど、すっごい見やすい楽譜で、簡単バージョンとかっこいいバージョン両方の表記があって、あとメトロノーム機能とか、あとね、画面が自動スクロールしたりとか、すごく多機能な、アプリになってるんですよ。これにですね、新たな楽曲が40曲追加されましたよというお知らせでございます。今、すぐにですね、皆さん、スマホとかタブレットにこのガズレシピ、検索していただいて、インストールお願いいたします。これ楽しいアプリになってます。無料版ですけど、中でいろいろ有料の楽譜を変えたりすることになってます。無料版がありますんでね、ひとまずはダウンロードしてインストールお願いします。そして、この、アプリで使用している楽譜がなんと、本当の本にもなっております。リアルな本ですよ。これはガズレレが出版している本でございまして、この後紹介するリットミュージックの本とはちょっと違うやつで、こっちはかっこいいバージョンのね、さっきも言ったけど、ガズレシピっていうのは簡単版とかっこいいバージョンの両方の表記があるっていうところがちょっと特徴的でございます。これをですね、もう大絶賛、Amazon でご購入いただけるような状態になってますので、ちょっと Amazon 内でガズレシピと検索してみてください。そしてガズレレではですね、日本の最大の楽譜出版会社、リットミュージック社さんより、
こういうね、楽譜、簡単楽譜の、出版をしております。今4冊出てるんですけど、これがものすごいベストセラーになってまして、ありがとうございます。この4冊で累計16万部を超える、すごくヒット商品になってるんですけど、やっぱり簡単でとにかく分かりやすいっていうのが特徴です。この本はですね、もう大型書店さんとか楽器店さん、もちろんインターネット書店さん、 Amazon とか楽天ブックスさんとかも置いてあります。これは本当におすすめですね。初心者さんはまずはこれを、ゲットして練習していただくのがいいと思います。その他にガズレレではいろんなグッズもリリースしてます。このストラップとかキャップはハニーさんのハンドメイドだったり、これについてる水引きなんですけど、これ私の両親が水引き歴も50年以上の大ベテランが作って手作りものだとか、まあいろいろそういうこともあったりとか、まあまあこのガズレレのホームページ見ていただくと大体のことわかると思うんですけど、とにかくいろんなことやっております。このウクレレもね、毎月後半にね、予約注文とか受け付けて、またそれもね、 YouTube でもアナウンスしてますけど、とにかく山盛りガズレレのホームページをご覧になってください。さあ皆さん、楽しく音楽やっていきましょう。音楽って聞くのもいいけど、やる方がもっと最高。ガズレレ YouTube チャンネルと、最近ではね、鍵盤楽器、ピアノでもガズレレのやり方でやったらものすごく面白いよっていうね、ガズピアノという、YouTube チャンネルも始めてます。こっちもめちゃくちゃ簡単でめっちゃ面白いんで、これもね、ガズピアノぜひ、探してみてください。楽しく音楽やろう。それじゃあ皆さん、さよなら。